今ね、左の現在地というところに来ました。左の橋のところのね。で、もし橋渡ってずっと下の一周される方は、こっち行って一周してください。まあ、橋はいいから滝の方に行きたい方はこちらの方ですね。こちらのように行っていただいて、また同じ道戻ってもいいし、一つ、奥の方のね、ところからまた、道路の方にね、戻っていただいても結構です。